れ見て、めっちゃすごいから。何それ？ DJI ROMO S のロボット掃除機。ロボット掃除機ってこんなのあるの？吸引力が25000パスカルもあるんだよ。すごい。ドローンレベルの障害物検知もあってさ。それってすごい安心感。しかも200日メンテナンスフリー運転。それって掃除しなくていいってこと？そう。忙しい私たちには最適なやつだね。絡まり防止ローラーブラシって何それ？要は、髪の毛とかが絡まらないってこと。それって掃除するときに嬉しい。自動モップアームできるし。そんなのもあるの？そう。掃除が終わったらモップも綺麗に洗われるの。これは魅力的すぎる。価格が139700円。でもこの機能に見合いを。よし。このクオリティでその値段はバグ。コスト考えると、これ買わない手はないよね。ほんとだね。欲しくなっちゃう。実際に使ってみた感じ、すごく便利だった。私も試してみたい。使ってみると、この機能は本当に感動する。本当に気になる。どうやって買えるの？気になったらリンクからチェックしてみて。